こんにちは、藤原です。今回は今日帰りで旅行するならここがおすすめという旅行のプラン紹介です。日帰り温泉やカフェ、レストランなどを踏まえて紹介させていただきまして、あまり知られていない場所も紹介いたします。ガイドブックに載ってない場所の情報もね、結構あると思います。今回紹介する場所は箱根の紹介なんですけど、箱根結構おすすめな場所多いんですよね。国内旅行が今キャンペーンやっておりますので、行きやすい時期になっております。ますますおすすめなので、その点もね踏まえて、おすすめさせていただきます。箱根はですね、電車で行く場合、新宿からだと小田急線のロマンスカーが便利で1時間半ぐらいで着くので、電車で行く方はそちらがおすすめで、レンタカーなどでね行くのも全然おすすめなので、皆様行きやすい方法に行ってみてください。早速1店舗目がですね映ってるんですけど、奈良屋カフェというねカフェで、営業時間が10時半から17時になっておりまして、定休日が水曜日と第4木曜日になっております。でこちらはね、箱根登山鉄道の宮ノ下駅を降りて、坂を少し下ると、もしくは車の方は坂を登るとこちらがあります。で実はここ足湯がありまして、足湯カフェっていう場所になっております。でその足湯を中心にカフェだったり、ギャラリーだったりショップがあるみたいな感じになってて、客席はですねとても多いので、基本的に座れるかなって思うんですけど、土日祝日は混んでることも多いと思うので、ピークの時間は、ご注意ください。で足湯があるっていうのが最高にいいですよね。で今映ってるのが皆様ね、景色見ながら足湯入ってるって状態なんですけども、最高な体験なので、ここはぜひ行ってほしいなって思いますね。でタオル持参してもいいと思うんですけど、もうタオル販売もしておりましたので、まあ、荷物になるのが嫌だなって方はタオル購入するのも全然いいのかなと思います。でここのこの雰囲気でコーヒーのメニューも、まあ、ドリンクのメニューも豊富で、まあ、想像以上の体験がここはね待ってると思います。で個人的にはピザとパフェが美味しかったなと思っていて、見てのね通りね、落ち着いた店内で、まあ、日頃のね疲れを癒したり、都会から離れてこのロケーションは最高だと思いますので、自信を持ってお勧めさせていただきます。で店内の温かみとか店員さんの感じの良さは、もうすごく良くて、地元愛というか地元っぽい、温かさがあるなという、お店でした。観光地っぽい流れ作業だったりとか、淡白な感じの接客ではないお店なので、そういった点でもおすすめかなと思っています。で2022年の10月中旬から11月の間にサウナがプレオープンするようで、で2023年の初めからですね本オープンみたいですね。でサウナ好きにはこのロケーションたまらないと思うので、サウナにもねおすすめかなと思ってます。で僕がですねこの YouTube やってる理由の一つというか、始めたきっかけがですね、自分が好きなお店とか本当にいいお店が、コロナの影響で、潰れてしまったりとか、経営が傾いてしまっているのが悔しくて、でこういう活動で、皆様にね少しでもこういいお店をお届けしたりとか、僕の好きをね共有しようっていう思いで YouTube やっているんですけど、またそういう気持ちで始めたっていう当時から僕は状況も少し変わっていて、僕自身ね自分でカフェバーの経営もしているので、より一層ねこうカフェとかバーとかレストラン、こういうね店舗経営の気持ちが分かるんですね。分かるって言っても大して僕は年月やっていないのでペーペーなんですけど、こういう長くやっているお店だったりとか観光地って言われる場所は特にきついと思うので、ぜひこういう動画で気になる場所あったら、いつか行ってみたいなっていうよりも今行ってほしいなっていうのが僕結構あるので、ぜひね皆様行ける時に行ってみてください。いつ行けるかわからないし、実際経営が傾いていてもそれをオープンにして言えるお店は全然ないので、気になったタイミングに行ってちょっと貢献していただけると、すごいね、お店としてもありがたいと思うので、行ってみてください。で、こういう観光地もなんですけども、家から近い場所も、自分が本当に好きなお店だったら、顔出してあげてほしいなって思います。やっぱり、人に支えられるのがお店なので、誰かが行ってれば潰れないっしょっていうのがね、意外とそうでもなくて、結構、いろんなお店と話しますけど、きついお店が多そうなんで、僕が紹介したぐらいで、ちょっとだけしか混まないと思うんで、実際にね、行動を移してくれる方が多い嬉しいなと僕は思ってます。はい、では2つ目のお店がコーヒーキャンプっていうねお店なんですけども、ここ見ての通り外観から超イケイケで、内装もすごい僕めっちゃめちゃ好きです。で定休日が火曜日で、営業、8時から、11時までやっております。で強羅駅から、すぐの場所にあるので、強羅がね結構割と主要の、観光地が多かったりするので、強羅行く方多いと思うんですけども、強羅駅行く際はぜひここ
寄ってほしいなって思います。で、2021年にオープンした結構新しいカフェで、これここのコーヒーキャンプは箱根でゲストハウスを2軒、運営している会社が、経営しております。箱根で運営しているならではの視点の、箱根にこんなカフェあったらいいなって思っているのを、作ったそうです。確かに今までね、箱根にあったようなイメージといい意味で違くて、まあいい意味で箱根っぽくないっていうのがね、素敵ですよね。で、店内もマットなグレーの床と壁と、まあ、黒い鉄骨とか、まあ、この階段もすごい特徴的でかっこいいし、無機質ながら暖かいような空間で、この木の木板もめちゃめちゃかっこいいし、このカウンターや壁に貼られている山を、ね、イメージしたパネルとか天井のね、このウッドもすごい可愛いし、このちょっと一段上がったフローリングスペースとかもすごい独特な世界観が生まれているので、この雰囲気は唯一無二だなって思うので、ぜひ一度行ってみてほしいなって思う一つのカフェですね。まだ全然知られていない場所でもあると思うので、まだね1年しか経っていないので、ぜひ新しい観光スポットとして行ってみてほしいですね。次ですね、こちらがホテルなんですけど、エンブレームフロー箱根。こちらは先ほどのコーヒーキャンプからめちゃめちゃ近いし、強羅駅からだともうほんと1分ぐらいの場所にあるんですけど、今回ここの中は行っていないんですけど、ここに入っているレストランが結構いいので、おすすめですし、ホテル自体は1万円ぐらいで泊まることできるので、そういった点でもコスパよく泊まることもできるのでおすすめです。ここがですねカフェなんですけど、カフェ流泉っていうお店なんですけど、今回ねちょっと定休日でやっていなかったので、ただおすすめなので紹介しておきます。移動するカフェ、旅するカフェみたいに言われていて、で定休日以外も休む時あるみたいなの で、営業時間などはツイッターで確認してみてください。次の、お店がですね、絶景日帰り温泉、こちらがですね、日帰りならやっぱりね温泉行きたいですよね。まあデートでも家族連れても友達とでも箱根行くなら行くんじゃないかなと思ってます。で、2000円ぐらいでここ入れまして、ここは露天風呂もついているし、景色もいいし開けててね、で食事食べるところもあるし、さらに有料なんですけども貸し切り温泉とかもあります。なので友達同士で貸し切りってことはないかもしれないですけど、異性同士だとね男性と女性で別れてしまったりするので、まあ一緒に入ったりとか、まあ、家族で一緒に入ったりとかは日頃なかったりする場面だと思うので、そういった点では貸し切り風呂があるっていうのもおすすめだし、この風情あるこの外観からもとても魅力が伝わってくるのかなと思うので、ぜひ行ってみてください。はい、次がですね箱根園っていう場所なんですけど、ここはですね正直今盛り上がってるかって言われるとすごい盛り上がってるわけではないと思うんですけど、まあ、お土産とかを買うときはおすすめかなって思っています。まあ、日帰りだったらお土産とかね買わないかもしれないんですけど、家族置いていく2人でデートとか、まあ関係性が深くて買っていくとかあると思うので、まあ、そういったお土産選びの時におすすめかなと思います。はい、で結構お土産コーナー充実していて、今映しているところ以外にもお土産買う場所もあったりとか、結構広いのでおすすめです。で水族館とかもあるので、ここ暇だったら行ってもいいかなって思いますが、僕はねそんなに激推しはしないです。なんかちょっと古いなーって感じになっちゃってはいるんですけど、僕は お土産に関しては特におすすめです。はい、ここがですね箱根湯寮っていう、こちらも日帰り温泉ですね。でここさっきより若干安くて1500円から入れるんですけど、週末はちょっと高くなったりとかそういうのはあるので注意です。ただここさっきのところの良さとまた違って、内観めっちゃ綺麗だし、ここもすごいお風呂も綺麗なんで、おすすめですね。ここも貸し切りの、まあ、個室の露天風呂があって、ここは19部屋あります。で、こちらも貸し切りのお風呂に入るのはお金かかるんですけども、めちゃめちゃいいです。はい、やっぱここまで来るなら貸し切り風呂行きたいですよねって思うので、当日予約はね、なかなかできなかったりとかもするかもしれないので、事前に予約して行ってみるのがいいのかなと思います。日帰り旅行って結構どこ行くとかぐだりがちだと思うので、予約をしておいたりとか、行く場所決めておいておけるとすごいいいかなと思います。特に日帰り温泉の貸し切りとかを予約する場合、渋滞とかで前後する可能性があるので、余裕を持って予約しておいて、最初に大浴場入ってゆっくりしたりとか、休憩する場所もあるし、後で移すんですけど、食事する場所もあるので、そういう時間を過ごしながら、貸し切り風呂の時間になったら行くみたいな形がいいかなと思います。だいたい7時ぐらいに着くかな、で7時半に予約するみたいな形はとても危険なので注意してください。ここの温泉のスペース自体全部気が良くて、すごい緑が素敵だったので、そういった点でも、おすすめできるなって思っております。すごい素敵なのでここおすすめですね。
で次移す料理もすごい美味しかったし風情あっておすすめです。で皆さん箱根のおすすめスポット他にもございますか？僕今回数店舗数エリア紹介しておりますが、僕は東京にいる時間が長いんで箱根言うても数えれるほどしか行ったことないんで、皆さんの方がもしかしたらおすすめスポット知ってるかもしれないので、コメント欄で教えてくれるととても嬉しいので、また箱根行く時とか僕も行きたいと思いますし、今見てくれてる視聴者の方々がコメント欄見てそういうとこもあるんだなっていうね勉強というか参考にもなると思うので、心優しい方はぜひおすすめを書いてくれるととても嬉しいです。で最近リクエストねたくさんいただいておりまして、京都どうですかとか、伊豆とかどうですかとかコメントでいただくんですけども、本当に京都っていう話が多かったりとかするので、京都本当に行こうかなとか思っているので、皆さんのおすすめのエリアだったりとか知りたいエリア、旅行だったらここをおすすめしてほしいとかがあったら、本気で今旅行の紹介増やそうと思っているので、結構ガチで行くのでどしどしリクエストください。このレストランというかここはですね、いろりが、あって、でこれが風情あってとてもここでしかない経験ができますので、せっかくだったら箱根来たならこういう和食とかもいいんですよね。そういった点でも楽しいし、すごいね雰囲気もいいので、ぜひここも行ってみてほしいなって思います。いろんなお店ね今回も紹介させていただきましたので、ぜひ皆さん実際に行ってみて、いいお店たくさん体験してみてください。皆さん最後にお知らせです。少しだけお時間いただけますでしょうか。渋谷某所に住所非公開で会員制カフェバーユニーをオープンいたしました。会員制ならではの体験を味わえます。我々は短期的な1回だけなどの消費ではなく、お客様と長い関係を築きたいと思っております。その関係を築くには会員制という形がお客様と長く深い関係を築けると考えました。ただのカフェバーではなく、お客様のサードプレイスや帰る場所となっていただけるよう、ユニーはお客様と一生関わっていくお店を目指します。現在会員枠は満席ですが、レーティング登録で順番待ちはしていただけるので、概要欄からぜひレーティング登録で順番待ちしていただけると幸いです。僕が代表を務めている美容室やいえが表参道にあります。僕は新規のお客様の担当をできないんですけど、共同代表をしている表やカラーがとてもうまいスタッフなど幅広いスタッフが在籍しております。もし誰に指名していいかわからなければ、こちらから当日お客様に合うスタイリストをご紹介させていただきますので、お気軽にいらしてください。タイミングが合えば僕もお店にいるのでお声掛けさせていただきます。概要欄にご予約のリンクを貼っておきます。